3、2、1、0。6月14日の朝、おはようございます。今日も世界一昆布が好きから昆布屋やってます、店長の松下浩一郎が皆様の料理の味を劇的に美味しくできるお手伝いができるように頑張ってます。やればできる、今日も昆布できる。6月14日、今日は手羽先の日だそうです。ところで、手羽ってなんだっけ？百貨店の食料品売り場？それはデパ地下。そのうちきっとチャンスがあるよ。それはま、手羽回路の費用であり、今日も頑張ります。即用志忍び草のご注文お問い合わせが増えてます。法事ギフトはお任せください。乾燥塩昆布でお茶漬けサラサラ。ちょっと飲みすぎた次の日の朝にはこいつが一番です。とてもあっさり仕上げ、乾燥塩昆布でお茶漬けサラサラ。あなたもやってみませんか？店長、まっちゃん嬉しいことがあったから飲むって。あんた毎日飲んでるやん。